はいどうも、白熊先生です。今日はですね、ネット起業家、まあ、いわゆる IT 社長だったり、まあ、YouTuber 的な、まあ、動画で有名になった人が、時折 Twitter でする、このつぶやきをフォローしてく、つぶやきをリツイート、そして自分をフォローしてくれた人に、何百万円あげますよとか、もしくはこれだけ豪華な商品、テレビとかあげますよってやってるやつ、人っているじゃないですか。あれって、まあ、数ある宣伝方法だったり、感謝の示し方の中で、一番つまんなくねっていうことについて、ちょっと話したいと思います。まあこれはですね、まずこの2つの側面があると思うんですよ。こういうことをする行動って、それは何かっていうと、まず1つ目はこれは何かっていうと、まあそれをすることによって、まあ、感謝の気持ちを表したいってことですよね。自分のことを日頃応援してくれてるファンだったりとか、そういう人たちのために感謝を表すためにこういう企画をやってると。まあ実際そういうことをつぶやきでも書いてますよね。これまず1個目で、2つ目は何かっていうと、それをすることによってさらに自分の知名度だったりとかを増やしたいってことなんですよ。まあそれを応募するためには、まずフォローしないといけないし、リツイートもしないといけない。すると何が起きるかっていうと、リツイートすることによって普段自分のことを興味ない層まで一気にさらに広がる。そして自分のことを単純にフォローしてくるわけだから、フォロワー数も増えるっていうね、まあ、いわゆるこういう2つの側面があると思うんですね。でそれで考えた時に、まずちょっと両方で考えていきたいんですけど、まずこっちです。そういうことをすることによってさらに自分の知名度、人気を上げることができるってことなんですけど、これに関してまず言いたいのが、なんかそれって要は金で買ってるってことじゃないですか。金を払ってそういうのを、それってなんか一番方法としてなんかダサいしつまんなくないですか。なんか、だって考えてみてほしいのが、皆さんも、まあ、Twitter だったり、インスタグラムだったり、TikTok なりで、まあ、今の時代って一般の人とかでもフォロワー数を増やしたいと思ってる人っていっぱいいるわけじゃないですか。で、漫画家の人だったりとかね、同人誌書いて、まあ、いろんな人いますけど、フォロワー数を増やしたくてみんな頑張ってるわけじゃないですか。で、そんな中、そのね、まあ、自分なりにいろいろ工夫をして、まあ、こういう方法どうかな、ああいう方法どうかな、こんな方法まだみんなやってないんじゃないとか、いろんなことを考えてやってる中で、ね、すごいフォロワー数持ってる人がいましたと。じゃあその人に、すごいフォロワー数ですね、どうしたらそんなにいったんですかって聞いた時って、あ、実はね、僕はこういう方法をしたんだよとか言われて、そんな方法があったのか、いや、すごいですね、そんな方法を考えつくなんて、うわ、すごいわとか言いたいじゃないですか、普通にも。かかわらず、そういうね、今言った層の人たちに対して、もしも、すごいフォロワー数とリツイート数ですね、どうやったらそんだけフォロワー数が増えるんですかって言った時に、その人から、いや、お金あげたんだよ、お金あげたんだよって言われたら、どうですか。なんかそれってなんか一番つまんなくないですか。いや、そうかもしれんけどっていうね、いや、そりゃ来るだろうけどっていう、なんか一番つまんねえなっていう、その方法っていう、なんかそれ以外の方法が知りたかったみたいなね、まあもし確かに金をそんだけ稼いでるのはすごいし、それをあげるっていう気持ちはすごいかもしれんけど、金をあげるっていう方法を一番に言われちゃうと、なんかすげえつまんねえなって思うんですよね。なんか、それかいっていうね、それかいっていう。でもう一個こっちですね、みんなへ感謝の気持ちをってやつですけど、もうこれに関して思うのが、要はそれって何かっていうと、みんなを楽しませたいってことじゃないですか。それをすることによって、皆さんありがとう、僕のことを応援してくれて、ね、ぜひこれで楽しんでってくださいよっていうことだと思うんですね。でこれも僕何が言いたいかっていうと、その人を楽しませるっていう方法に関して、ただただ金をばらまくって一番ダサくてつまんない方法じゃないですか。どうですかね、それ。これ言ってみたら、誕生日プレゼントと一緒ですよ、皆さん。例えば、みんな仲いい友達同士で誕生日会をやると、で、誰かのなんとかちゃんって、これ誕生日だと。で、みんなはその日のためにプレゼントを持っていくわけじゃないですか。ね。で、その時に、どうですか、その子が、あの子は、あのブランドの服が好きだから、この服を買っていってみようとか、あの人におすすめな自分の漫画全巻セットを買っていこうとか、みんなそういういろんなことを頭で考えながらやっていくわけじゃないですか。あの人に感謝の気持ち、あの人へありがとうの気持ちを表したいと思って。で、そんな中、その中の一人が、じゃあこれプレゼントって言って、お財布から現金5万円バッて出したらどうですか。これ一番つまんなくないですか。なんか、いや、すごいんですよ、5万円もの大金を誕生日だからで友達にあげる、これすごいことですよ。でもどうですか、一番つまんなくないですか、それって。いや、そうだけどっていうね。さっきの話と一緒ですよ。さっきの人気を得るための方法でもそうなんですけど、いや、まあそりゃ5万円あげりゃ喜ぶかもしれんけどっていうね、なんか、なんか、
なんかな、だからそのさっき言ったそういうことしてる人たちに対して思うっていうのは何かっていうと、あ、この人はお金を稼ぐ才能あるかもしれないけど、お金を使う才能は全くないんだなっていうふうに僕は思いますね、やっぱり、うん、要はどんな風にそのお金を使ったらみんなを楽しませれるかっていうところの考えが決定的に抜けてると思うんですよ、うん、こんだけ今自分には資金がありますと、じゃあこの資金を使ってどうやってこのお金を使ったらみんなを喜ばせることができるんだろうって考えた時にいろんな方法があると思うんですよ。そんな中でただただお金をあげるだけってなんか一番その中で、まあ、一番シンプルかもしれないですけど、シンプルだけどかつつまんない方法だと思うんですよね。面白みがないっていうか、うん、そこをもっと考えてよっていう、そこで個性が出るんじゃないのっていう、そこでどんな選択肢を取るかによってその人の個性が出るじゃんみたいな、うん、まあだからですね、ああいうことしてる人たち、うん、っていうのはやっぱり僕はネットとかそういうのたまに聞きますけど、それを見るたびに思うのがもう一度言います、あ、この人はお金を稼ぐ才能はあるけどお金を使うっていう才能はほぼゼロなんだなっていうふうに思うって話です。まあそんなわけですね、この話にちょっとでも共感してくださった方、よかったら高評価チャンネル登録お願いします。どうもありがとうございました。